ちょっと色あせてですね、番号も名前も何も書いていない護衛艦が前方から見えてきますが、これはつい先日ですね、今年の3月まで佐世保に所属しておりました護衛艦の一人ですね、現在廃艦になってしまったんですけれども、この三井機は現在標的艦改造という改造を受けております。これはそんな発射速度を持っております。で、こうして右側に護衛艦が2隻横付けで止めております。手前側が朝霧、奥側が白根ですね。で、この朝霧の一番お尻のところにミサイルの発射機がついてますね。あれはシースパローといいまして、対空ミサイルです。この対空ミサイルの発射機の前方に風強い甲板がありますが、あそこがヘリポート、飛行甲板ですね。ここに SS6 窓を着艦させることができます。そしてこの朝霧の煙突と煙突の間ですね、2本目の煙突のすぐ前のところにですね、この目指しですね、あれをもじって目指しというんですが、この2隻右側におります宇宙機、手前側が冬月ですね、奥がイージス艦のアタゴです。手前の冬月は最新型の護衛艦でして、今年の4月に就役したばかりのピカピカの護衛艦です。内側がイージス艦のアタゴですね。で、この冬月とアタゴ、先ほどの白根や朝霧に比べますと非常に、そして船に向かって突っ込んでくる戦闘機、ミサイル、有効射程に入った段階で全自動で撃墜してくれるという全自動の防空システムですね。この期間中も発射速度が非常に速くなっておりまして、1分間に4500発という発射速度を持っております。1秒間に60発ですね、という発射速度を持っておりまして、これで端末を張って現実を行うということです。そしてこの横に内側におります馬州ですけれども、その名の通り補給を海の上で行うことができる船ですね。タワーのようなものが船の前半部に6本ほど入ってまして、そこに黒いホースが何本もくっついてますが、タワーからホースを味方の方に